高く上がって、さあどうだ、距離は十分かな、ポールの右か左か、ホームラン、これも続いたか、アンダーソンに続いては村田修一ホームランです。ゲーだと思うんですよね、はい、ライトへ強い打球が飛んで、オレンジに染まったライトスタンドへ、ライトへ、これもいい当たりだ、伸びていく伸びていく、どうか、今日2本目のホームランが出ました。役割というのがジャイアンツにとっての大きな戦力ですというふうに非常にいい評価をしています。ああ、そうですか。センターへ快音を残して、大島がバックして、バックして、入った前田健太、ここまで5回の裏までで50球ただというところだが、村田の当たりはどうだ、バックして、バックして、入った13、300号ホームラン達成、村田修一。そうだと思います。それでね、今日はだからそんなに、あ、村田の当たりはどうだ、高く上がった、スタンドに飛び込みました。今日は小林、そしてあと村田の打球がレフトバック、レフト下がって、どうだ、入った、インサイドに行って、ボールは外へ、ライトへ伸びる、この方向の村田の打球は伸びる、入りました。通算1500安打を貴重な先制スリーランホームランで決めました。さあこの打球はどうだ、左中間、レフト都合は見送っているだけ、入った。